シオンの流儀、ドルネロとタイムレンジャーが対面してるのって第1話以来なんですよ。ドルネロが自ら足を動かしてビジネスをやっています。初めて近所の姿での登場。画面にケースファイル22までに回答された囚人のリストが出ているはずなんですが、ひどく酔っ払う4人ということでね。よっ、日本一ドンちゃん最高、あーやせちゃーんみたいなことずっと言ってるから、ユーリ大丈夫。シオン本人はものすごく悔しかったはずなわけで、僕そういうの嫌です。タックも知らないところで新しい技も作っていました。アクセルストップ、あの揺れはちょっとね、酔ってる人には厳しいですよね。そしてあれだけ一人で大変だった中、4人の写真もちゃっかり撮っていたと、いろんな意味で仕事ができすぎるシオンくんでございました。